今から一条岳に行ってみます。この一条岳は佐々木小次郎がツバメ返しを生み出したところですね。それでは行きましょう。象が小次郎の象が待っ立ってる。有名ですよね。宮本武蔵と決闘して巌流島で敗れたっていうのが。でちょうど滝が見えるあれだね、一条滝。返しは見出したと。HTC
いるのかな。これ一応階段続いてるけどね、なんか整備されてないね。が見える。この流れていってるわ。これは一応だ。なんだ。神社なんだ。こう水が流れてきてるね。そうなの。木で見えない。このすぐ下に一条滝がありますね。
一条滝でした。